これすごい硬いですね。ほら難しいよ、硬い。外装リフォーム相談室、今回は屋根リフォームの現場にお邪魔しております。それでは本日のテーマをお願いします。わかりました。ここが屋根リフォームの最前線、これが今流行りのセネター施工の現場だですね。はい、今日は屋根材を貼っていくね、作業になるんですね。はい、でこれセネターっていう屋根材なんですよ。これセネターガルバリウム合板ということで間違いはないですね。そうなんです。見ていただくと、後半には見えない材質ですよね。で実はこのセネターは一般的な亜鉛メッキの後半の上にストーンチップを表面につけてあるんですね。どういう特徴があるんですか？触っていただくと分かるんですけれど、どうですか？ザラザラ。ザラザラですね。そうなんですよ。鉄板っていう感じしないですよね。鉄板な感じしないです。そうなんですね。天然石が非常にいろんな効果を発揮するんですよ。例えば変色をさせないであるとか、あとは断熱効果をもたらしたりとか、そうなんです。あとは耐久性であるとかですね、いろんな効果がもたらしてくれる材質になってるんですね。これからはセネターガルバリウム合板のもう最先端の材料ですね。じゃあちょっとまたご指導いただきながらお願いいたします。よし。はあ、ちょっと刺すとこ間違えたらうまくはまらなそうですね。先に鼻先を止めて位置をね固定するっていうことですね。それから上から重要な仕事だね。でもこうやって見ると1枚の大きさもあるので結構パッパッパッと進んでったらスピーディーに完成しそうですね。この先端の固定の後に今度上からねしっかり止める作業がまたあるので、またあるんですね。インターロック工法って言いましてね、非常に強度を高めてるんですよ。ちょっとね上からまた止めるとこ見ていただこうと思うんですけど、結構強めにがっちり止めていくんですね。そうなんです。ビスの長さが結構長いじゃないですか。これだから下地のノジ板までしっかり固定される、表面だけじゃなくて中まで強度を高めている。ここですね。おお、結構力がいります。軽くやってたら空回りしちゃってて、これすごい硬いですね。ほら難しいよ、硬い。で、かなりグーって乗せないといかないぐらい。このテクニックはそうなんですよね。ビス打つだけって見えるかもしれないけど、想像以上に力もいるし、硬さに負けないこの打ち込み方しないと。そうなんです。これがだから簡単に揉み込めちゃうようではダメってことですよね。下地にねちゃんと食い込んでないっていうことになっちゃうので、今回のそのインターロック工法っていうのはただ単にこの強度高めて固定してるっていうだけじゃなくて、台風とか来ると看板が飛んじゃったとかよくあるじゃないですか、ニュースで。風速大体毎秒50メーターぐらいって言われてるんですよ。毎秒。セネターに関して言うと毎秒70メーターまで耐えれるという、これすごいですね。強度があるんですね。セネターの時代が来るな。そうなんですよ。はい、今日は翔英さん、セネターの施工現場実際にビス打ちなんかも体験していただいてどうでした？いや難しい。でもやっぱり丁寧さが際立ってましたね。やっぱり屋根見えないところかもしれないけれども、見えないところだからこそ丁寧にしなきゃいけない。いい素材を使っていただきたい。それはすごく学びになりましたね。じゃあそれでは、今日の総括をよろしくお願いします。セネター軽くて強いんだぜ。まさに屋根界のスーパーライト級チャンピオン。私翔英がイメージキャラクターを務める日本外装リフォームネットワーク外装は、あなたのお宅の外装リフォームに関するどんなお悩みも解決いたします。こちらのチャンネル高評価、チャンネル登録よろしくお願いいたします。